よし。さっぱりしたな。はい。もう少しで飯ができる。かたして待っていろ。すみません。ご飯なら俺が作るのに。構わん。いよいよ最終選別だ。これくらいはしてやろう。ごちそうさまでした。いよいよだな。はい。最終選別は富士笠根山で行われる。わしも何度か行ったことがあるが、とても不思議な場所だ。不思議な場所ですか？あれは自分の目で見た方がいい。お前も驚くだろう。ほう。これは？ヤクジョの面という。お前を災いから守るようにと、まじないをかけておいた。持っていくといい。はい。ありがとうございます。わしがしてやれることはここまで。あとは炭治郎。ゆっくり休め。あの時、なぜ富岡さんが禰豆子を撃たずに鱗滝さんを教えてくれたのかはよくわからない。でも富岡さんのおかげで今の俺たちはいる。鬼殺隊に入隊すれば少なからず鬼の情報が手に入る。それが禰豆子を戻す方法を知る一歩だと俺は思う。そのためにも最終選別に合格しなければ。禰豆子、鱗滝さんのところに来てからずっと眠ったままだ。医者に見せても異常はなかった。でも眠り続けるのは明らかにおかしい。まさかこのまま死んでしまうんじゃないかと。大丈夫だよな、兄ちゃんは。少し外に出ていくけど、すぐに戻ってくるからな。いい子にして待ってるんだぞ。妹のことは心配するな。わしがしっかり見ておいてやる。ありがとうございます。花、嗅覚を研ぎ澄まし、危険を察知しろ。お前ならできる。そして必ず生きて戻ってこい。はい、行ってきます。鱗滝さん。これは？よし。
トとマコモによろしく。炭治郎、なぜお前が。死んだあの子たちの名を知っている。ここが藤重山か。すごい、こんなに藤の花が。咲く時期じゃないはずなのに。こんなにいるのか。こんばんは。皆様、今宵は鬼殺隊最終選別にお集まりくださってありがとうございます。この藤かさね山には鬼殺の剣士様方が生け捕りにした鬼が閉じ込められており、外に出ることはできません。山のふもとから中腹にかけて鬼どもの嫌う藤の花が一年中狂い咲いているからでご。しかしここから先には藤の花は咲いておりませんから、鬼どもがおります。この中で7日間生き抜く、それが最終選別の合格条件でございます。では行ってらっしゃいませ。鬼がこの先に。ここには鬼がいる。おじけづくな。前へ進め。前へ。入り口は藤の花に囲まれてとても綺麗だったのに、山の中は全く様子が違う。異様な山だ。よし、四方から匂いがする。人が恐れている匂い、興奮している匂い、それに鬼の匂い。来た、塊の人肉だ。いきなり二人やれるだろうか。
諦めろ。来い、鬼の動きが見えるということは対処しやすい。今の俺ならできる。何の待て、タックルだ。もう一度、もう一度、切れた。鬼に勝てた。強くなってる。鍛錬は無駄じゃなかった。成仏してください。よし、行こう。なんだこの腐ったような匂いは。これは来る。落ち着いて動きを見ろ。修行の時を思い出せ。ねじれ撃て。大丈夫ですか？わけわかんねえ。鬼にやられたんだろうか。それにしては傷が少ないような。変な奴が誰かで構わず襲ってきやがったんだ。わけわかんねえこと。確かにそう離れていない場所に鬼じゃない、人のような、でも獣のような。なんだ。ちょっと都合し、ちょっと都合し。
よくわからない変な匂いのやつがこの山にいる。さらに用心していこう。血の匂いだ。あ、他の参加者だ。でも妙におどおどしているというか。心臓が口から出てくるから。本当に一人で驚いて一人で怒ってる。ただでさえ周りは暗いし鬼がうろついてるし、何なの、何なんだよここ。なんで俺なんかが参加しなきゃいけないの。俺嫌だって言ったのに。キヤー、今度こそ出たんでしょ。やっぱり風で木が揺れただけなんだけど、参加者にもいろんな人がいるんだな。よし、木が倒れて通れるようになってる。ありがたい、利用させてもらおう。鬼の匂いが強くなったぞ。周りの様子がさらに重くなってきた感じがする。鼓動が自然と速くなっている。場に飲まれるな。集中しろ、意志を強く持て炭治郎。なんだ
この先から血の匂いがする。なんだ、何が起こっているんだ。これは手形なんて大きさだ。それに周りの木がなぎ倒されてる。匂いが強くなってきたぞ。近い。痛い。獲物がもう一人。しかも俺の可愛いキツネじゃないか。大きい。キツネ小僧。今は明治何年だ。今は大正時代だ。大正、年号が、年号が変わっている。まただ。また俺がこんなところに閉じ込められている間に。許さん、許さん。鱗と決め。どうして鱗滝さんを知っているさ。俺を捕らえたのは鱗滝だからな。あいつの弟子はみんな殺してやるって決めてるんだ。そうだね、特に印象に残ってるのは二人だな。珍しい毛色のガキだったな。一番強かった。獅子色の髪をしてた。口に傷がある。もう一人は花柄の着物で女のガキだった。小さいし力もなかったがすばしっこかった。じゃあ、この二人はこの鬼に殺されていた。でも俺は二人と。その面、目印なんだよ。その狐の面がね。鱗滝が彫った面の木目を俺は覚えている。役女の面と言ったか。それをつけているせいでみんな食われた。みんな俺の腹の中で鱗滝が殺したようなもんだ。恨むなら鱗滝を恨め。あいつが俺をここに閉じ込めたから。こうなだけじゃない。お前に食われたものの仇は俺が取る。そう言って俺と戦った奴はたくさんいた。甘いんだよな。食ってやる。避けた。まだ動けるのか。弟の茂の声が聞こえた。あれが聞こえなかったら危なかった。ありがとう茂。頼りない兄ちゃんですまない。抵抗したって無駄だ。
が大きくなっている。冷静に、冷静に。それでいて心は強く、呼吸を整えるんだ。お前、本当に鱗滝の弟子か。他の弟子よりも全然弱いじゃないか。何の、はあ、おっと飛んでけ。もらえた。もう一度飛んでけ。何の、ねえ、見えるか。見えるか。マコモ、二人は俺を強くするために俺に協力してくれた。こいつを倒すための力を俺につけてくれた。だから俺は負けない。こんな鬼にする。特殊だって水ぶれだ。俺単純に確かに水ぶれだ。特殊だって。右に左に俺を翻弄しようとしているのか。小さい体は大変だ。うろちょろと。でも何をしても意味はない。俺はお前より大きい。体も強い。そして首も硬い。あー、かわいそうな狐だ。どうやって食ってやろうか。止め損なった。でもね、空中ではこの攻撃をかわせない。弾かれた。全集中、水の呼吸。大丈夫だ。俺の首は硬い。こいつは切れない。一の肩。